錬金住職三木大雲です。本日も怪談説法を始めさせていただきます。人間にはですね、いろんな恐怖っていうふうに感じる事柄ってたくさんありますね。例えば虫が苦手な方は虫を見た時に怖いとか、あるいは暗闇が怖い方。私なんかはもう高いところが苦手でして、高所恐怖症で、もう観覧車なんてもう、おそらく上に行くまでに気を失うだろうなと思うぐらい、高所が怖いわけですけれども、これ人それぞれいろんな恐怖がありますね。で、この恐怖は一体何のために人間にあるのかというと、実はある程度身を守るためだと言われてますね。怖いというものには近づかない。近づくと危険があるかもしれない。だから私なんかもう完全な高所恐怖症ですから、もしかすると私のようなどんくさい人間は高いところに登ると落ちて、大怪我をしたり、命をなくしてしまったりするかもしれないので、高いところには、行かないように恐怖心が埋め込まれているのではないかなと思うんですけれども、これ共通して人間には、恐怖の中でも追いかけられる恐怖っていうのがあるそうですね。追いかけられると、なんとなく本能的に恐怖を感じるそうです。ですから皆さん道を歩いてられるときに、急に誰かが走り出したりすると、なんとなく怖いというふうに感じるように、人間はできてるそうですね。そういった恐怖が私たちの身を守るということがあるそうなんですけれども、このお話もその追いかけられる恐怖というものを、まざまざと聞かされたお話を今回させていただこうと思います。今回はですね、とある女性の方から、お聞きした話なんですけれども、この女性の方が会社に勤めてられまして、で、会社の仕事が終わって、夕方いつも帰られるんですけども、この帰り道ずっと歩いてますとね、ビルとビルとの間をずっと歩かれるそうなんですけど、ちょっと薄暗いんですね。薄暗い中、会社の帰りずっと歩いてますと、なんとなく後ろから人の気配がする。なんか後ろから人の気配がするなと思ってパッと振り返る。振り返ると、身長が180か90センチぐらいの男性がずーっと歩いてこられるそうなんです。背丈が高いですから、なんとなくこの女性、怖いなとふと感じられたそうなんですね。それでも普通にずっと家に向かって歩いてられる。歩いてると、後ろのこの男性、カッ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 、なんとなくちょっと自分の今まで歩いてる速度よりも足音が速く後ろから来られるそうなんです。あれこれ追いつかれるな。パッと後ろを振り返るとその男性がちょっと小走りなんですって。で、怖いと思ってその女性も思わずちょっと走り出した。そうするとそれよりも速い速度でその男性がまた走り出した。追いかけてくるんですね。怖くなってその女性が思いっきり走り出そうとしたその瞬間、夢から覚めたそうなんです。いわゆる今のお話は、夢で見てたお話なんですね。で、追いかけられる夢って怖いなと思って、目が覚めた。でもそれはその日で何事もなく終わったそうなんです。それからまた数日して、また同じ夢を見たそうなんですね。暗い道を歩いてると後ろからなんか誰かが歩いてくる音がする。振り返ると男性なんです。背の高い男性が後ろからずっと歩いてこられる。で、いつものように少し早歩きになる。それが怖くなってこの女性走り出すんですね。で、わーっと走り出すと、今度の夢っていうのはこの男性が後ろから追いかけてくる。自分が逃げる。うわーっと逃げてる。いつもはそこで夢終わるんですけども、この日はずーっと逃げてたら、この男性がの時間追いかけてくるそうなんです。で、うわー怖いと思って必死で逃げたら、男性がまさに後ろの方まで近づいてくるんですね。で、うわっと思った瞬間目が覚めたそうなんです。これでさすがにこの女性ですね、もしかするともう次追いつかれて捕まるんじゃないか。いろんなことを想像するんですけど、夢の話ですから、夢なんてそんなことないかと思って、その日もまた寝られるわけです。会社から帰って寝ますと、深夜やっぱり何時かわからないんですけれど、夢の中にこの情景がふーっと出てくる。またカッカッカッと歩いてるわけですね。そうしますとまた振り返ると、この背の高い男性が後ろを歩いてる。
夢の中なんですけれども、何度も見たせいか、思わずこの女性、あの男性が私を追いかけて走ってくる。だからもう走り出そうと思って、男性が走る前に走り出したそうなんです。そうすると、それを見た男性が、急にうわーっと全速力で追いかけてくるそうなんですね。で、うわ、怖いと思いながらうわーっと走ると、急に後ろから笑い声がする。大爆笑しながらこの男性が追いかけてくるそうなんです。笑いながらずっと追いかけられる。これがめちゃめちゃ怖くてですね、うわ、怖いと思った瞬間、夢から覚めたそうなんです。男性が大爆笑しながら追いかけてくる。もうこれは寝れないと思って、会社へ行かれてこの話を同僚にするんですね。そうしたら、そうか、わかった。じゃあ、私と朝まで飲もう。明日休みやから。誘ってもらって近くの居酒屋さんに行くわけです。それで朝まで時間を潰してもう飲んで疲れて帰ったら寝れるからなんてことで、二人でずっとお酒を飲む。ところがこの同僚の女性がですね、ある程度したらもう眠くなってきたから私先帰るって言い出す。で、ちょっと待ってよ、朝まで飲むって言ってたのに。ごめん、もう、あんたももう疲れたら、こんだけ飲んだらきっと家帰ってもすぐ寝れるし、もう夢も見ない。帰ろうっていう話になったんですね。ところが、この女性、比較的お酒に強くて、同僚ほど酔っ払ってないんですよね。で、同僚は先に帰っちゃうし、仕方がないか。私も家に帰るか。たかだか夢ですからね。現実に起こってるものではないから、捕まったとて命を取られるもんではない。帰って寝ようと思って、その日居酒屋さんを後にして夜帰る。いつもは会社が終わってすぐ帰りますから、夕方近くでまだそこまで暗くはないんですけども、この日は居酒屋で遅くまで飲みましたから、周りは真っ暗なんですね。で、真っ暗な中なんか一人で帰るの怖いなと思いながらも、少しほろ酔いかけてずっと道を歩いてると、後ろからなんか足音がするそうなんです。あれと思ってパッと振り返ると、身長が180か90センチぐらいある男性が後ろをずっと歩いてくる。あれ？この光景どっかで見たな。まさにあの夢で見た光景が実際にここで起こったそうなんですね。で、女性が怖くなって、もう逃げた方がいいと思って走り出したそうなんです。すると、後ろを歩いていた男性も夢の中で同じようにうわーっと走り出した。もう二人で追いかけ合いっこのようにうわーっと走ると、あの夢で見たように後ろから追いかけてくる男性が笑い始めたそうなんです。うわ、怖いと思ってパッと後ろを振り返ると、もうそこに男性がいて、この女性の腕をガッと掴んだそうなんです。で、うわ、掴まれたと思った瞬間、この男性が自分より先に行って自分を引っ張っていくそうなんですね。この女性、男性に引っ張られる形でうわーっと走ってる。そうするとその男性が近くの交番に疲れましてですね。で、ここへどうぞって言って、その女性を交番の中に入れられたそうなんです。何が一体起こってるのと思って、交番の中に入って外を見ると、ははははって大声で笑いながら刃物を振り回す、また違う男性が後ろから現れたそうなんです。そして警察の方に取り押さえられたんですね。実は、この夢に出てきた男性、実際に、いわゆる正夢になった形になりますけど、実際この180、90センチの男性が、この女性を助けたわけです。その男性より後ろで刃物を持った他の男性が笑いながら人を切ろうと思ってうわーっと歩いてたそうなんですね。で、これを危険だと思って男性はこの女性を助けてくれたそうなんです。案外夢の中ではですね、この人が悪者になってたわけですけれども、実際この現実の世界では非常に助けてくれる、いわゆるヒーロー的役目を果たしてくださったというようなお話を聞かせていただきました。この男性、後にですね、この女性の同僚の方と結婚されて、今も幸せにお暮らしだったそうなんですけれども、一見ね、単なる夢で、そこに未来のことを見るって予知夢ってなかなか、私もね、過去にこの
YouTube でも紹介させていただいてますけれども、いろいろと予知夢みたいなものを見ますけれども、この女性もどうやらこの予知夢の一つだったんでしょうね。一見すると、この人は悪い人じゃないかな、逃げた方がいいなと思ってた相手が実はいい人だったり、なんか見かけは怖そうだなと思ってても、実は優しい人であったりですね。逆ももちろんあって、優しく見えて、実は怖い人だったりということもあるのかもしれませんけれども、思い込みで、なんかこの人はこういう人だとあまり思い込んで決めつけてしまうとですね、案外全然違うっていうことが、世の中実際現実の世界でもありますので、見た目だけで、物事を判断したり、この人はこういう人だとあまり思い込まないように、生活していっていただけたらなというふうに思います。ということで本日も怪談説法をこれで終わらせていただきます。どうもありがとうございました。